何々いる。米粉。米粉だけ。米粉、これ。これ。次反対、これは。米粉。じゃん。じゃん。これ入れた。買った。あれ、サラサラすぎるな。こんなもんかいな。ちょっとお回します。そうちゃんのおなら入りじゃないかな。そう。おならクッキング。ボン。ボン。これ綿棒じゃないけど。はい。あ、ちょっと待って。めっちゃ見たいるな。ああ。オッケー。チーズパクリ。あ、おいしいおいしい。たったったった。全部やったもう一個もない？ここに結構あった。大丈夫？かおちゃんサンダル。ウィンで。オッケー。冷蔵庫した？まだ。気になってますか？おお、そうちゃん、時真っ黒。おお。何しよう。なあ、白いそうちゃんのカコちゃんがパンパンしてくれてカード持ってきて。嫌だ。どうして水まらまっておる。だってローソンのパンツとかしてきた。とうとうしないよ。あと駅できんかったの。どうしておりゃ。違うんだよ、その前。しようや、一緒に。めっちゃ出るとここで取れてるけど。だってさ、全然ない。結構したで。下
でデパスパスしたら多分めっちゃ出ると思う。かぼちゃんもやりたい。永遠出る。かぼちゃん整頓上手だよな。なあ、ここ綺麗にしてほしいよこれ。整頓の魂。はい、やればいいんだろ。あ、これ。あ、破れた。いいよね。ダメだ。すいません。すいません。わ、割れとるな。これを。どうやって入れたんで。自分お父さんにな。あ、もう言うよ。あれ、大好き持ってくれる？で。オッケー。いこう。僕これだね。もうメカブ。は。ここだったね。ここだ。父ちゃんまだついとる。父ちゃん本当にまだついとる。父ちゃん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 。そういうこと？もう一段食べるかも。ええよ。うわー。でこれさ、合わせたら。お金から羽が生えて、ビュービュー。